Are you guys ready? Let's go. Ladies and gentlemen, this is Laugh and Music. FM Osaka 85.1. FM Osaka. みんなで作るラジオ。Fantastic Radio. FM Osaka. みんなで作るラジオ。Fantastic Radio.こんばんは、ファンタスティックスのリーダーパフォーマー佐藤大輝とパフォーマー瀬口玲也です。今週のファンラジはこの2人でお届けします。お願いします。お願いします。6月6日でございます。6日ってことは僕たちのアリーナライブホップステップジャンプの直前ですね。直前ですね。4日後ですよ。やばいね。うん、どうですか体の調子は。いやもう抜群に仕上がってますね。おー、仕上がってる。もう問題ないんじゃないかなと思ってますけどね。はいはいはい、いいですね。どうですかレイヤーは。いやもうバッチシですよ。バッチシですか。もう僕も仕上げていってますんでね。喉の調子も、喉の調子も、はい、絶好調でございます。なるほど、はい、さあそんな今日のファンラジはふつめるの回でございます。ファンタジスタの皆さんから送っていただいたふつめるにどんどん答えていきたいと思います。そしてなんと今回はプレゼントがあります。おお、プレゼント。プレゼントです。うん、来週の FM 大阪はラフ&ミュージックスペシャルウィーク2023サマーということで、スペシャルな企画満載の1週間になるそうです。おお、そこでファンラジでは事前盛り上げ企画として佐藤大輝&瀬口玲也のサイン入り色紙を2名の方にプレゼントします。あげちゃうよ、あげちゃうよ。さあご希望の方は FM 大阪のリクエストページからファンタスティックレディオのリクエストフォームを選んで、メッセージ欄にサイン入り色紙希望と書いてエントリーしてください。ファンラジの番組公式ツイッターにも詳細がアップされますので、そちらもチェックお願いします。ということで僕たちファンタスティックスとファンタジストのみんなで作るラジオファンタスティックレディオ、今週もスタートです。 FM 大阪みんなで作るラジオファンタスティックレディオ。さあそれでは早速ファンタジスタの皆さんから届いたふつめるを紹介していきたいと思います。お願いします。今日もふつめる回ですから、はいはいはい、じゃんじゃん紹介していきたいと思うんですけども、じゃんじゃんどんどん、はい。ファンタジスタネーム兵庫県小野市ののんちゃんさん。のんちゃん、こんにちは。こんにちは。ライブの瀬取りは見てから行く派ですか、それとも当日まで楽しみにしている派ですか。のんちゃん、前まで絶対に見ない、当日までワクワクって感じで毎回言ってたんですけども、この前タイタイが CL で瀬取り見てプレイリスト作るって話をしててFFJ は瀬取り見てから行きました。あら、いつもよりもパフォーマンスをじっくり見れて最高でした。アリーナライブはどっちにしようかなって悩んでます。ぶちかますの楽しみにしてます。ラビュちょっと可愛いのんちゃん、キャピキャピした感じのメッセージが、ね、はい、来ましたね。これね、確か CL で言ったんですけど、はい、あの僕当時 EXILE のライブに行ってた時に、うん、やっぱ最初のライブはその時初めて知ったセットリストがいいなと思って見ずに行ったんですけど、うん、もう次からもうやっぱ初日を開けても見てるファンの人がいるのに自分は見れてない感覚が嫌で、はあ、もう当時やっぱツイッターとかあるから調べちゃうんですよ、はいはい、エグザイルセトリみたいな、はい、でちょっと見ようか見ないか我慢しながらやっぱ見ちゃうんですよ結局。見ちゃうんですね。で、うん、もうしまいにはですよ、そのセットリスト通りのプレイリストを自分で作って完璧に把握してった上で行ったんですよライブに。ほう、すると面白いのが次何来るかなってのは分かってるんだけど、うん、なんかあの iPod で、当時 iPod で聞いてた音源、うん、さあ本番ではどんなアレンジで来るのかなとか、生歌ってどれぐらいすごいのかなとかを楽しみにできる、うん、もう一つの楽しみ方を覚えてから、はいはいはい、先にセトリを見る派だったんですよ僕は、はい、レイヤーはどう。当時か逆です。逆だ。逆ですね。一切見ない、見ずに行きました。ただその人のアーティストの、うん、なんていう曲はもうひたすら聞くよね。ひたすらもう端から端まで聞く。なるほど。じゃあもうどれが出るのかな状態だ。もう期待ワクワク。そうだよね。だからあー、まああの曲なかったかーっていう感情ももちろんあるんですけども、うん、なんか自分が聴きたかった曲が来た時のあのイントロがトンって流れた瞬間のわかる。うろー、来たーみたいなね。来たーですね。あね、まあどちらも良さはありますよね。それは確かにな。そのアレンジっていう部分ではね、僕らもたくさんそうそうそうやる上でね、うん、作りますし。だからね、どっちもあるよねこれは。ありますね。多分見ないで行く人の方が圧倒的多いと思うけど、僕はね見るのもね結構おすすめしてるんですよ。タイタイ派で言うと、タイタイ派は今回のアリーナツアーも、うん、アリーナライブも、うん、あ今日違うわ、まだそんな出てない。そうなのよ、今回だから東京と大阪で計4日間しかないじゃん、はい、だから今回は我慢して、今回我慢して。大阪だったら多分1日目行った人のツイッターの反応見ないで、見ないで、あと1日待てば行けるんだから自分だってたった4日なんだから。そうですね。まあまあまあ
かなと思いますよ。そこはじゃあ見ずに来なさいと。そう思いますね。ですよ、うん、でした。はい、明るい方だな、うん、なんちゃん。じゃあラストレイヤー行こう。はい、ファンタジスタネーム可愛すぎハンマスキ堀夏希。多いなそういうハッピーキャラ多いな。私は今までブリーチをしたことがなく、明るくしてみたいけど痛むの怖いなと思い、結局ハイトーンに挑戦することなく、はい、学生時代を終えてしまいました、うん、しかし先日美容師さんにこの話をしたら、髪質強いからブリーチしても大丈夫だよと言われました、うん、それなら思い切ってもっと髪色で遊べばよかったなと少し残念な気持ちになってしまったのですが、皆さんはそれもっと早く知っていたかったと思うことはありますか？うわー、教えてください。面白いテーマ。それもっと早く知っていたかった、僕あるんですよ。何？もう昨日です。よー、昨日タイムリー、はい、にあったんですけども、まあランチに行ったんですよ、うんうん、タイ料理屋さんに、うん、タイのランチ行くの？タイ料理屋さんで、はい、すごいね。すごいなんか顔漫画が食いたくて、うん、で行って、でまあランチなんでね、普通に行って、はい、でまあ顔漫画そんなに鑑賞に関係ないですけど、関係ないかい食ってて、でメニューが置いてあったんですよ、うん、でまあランチメニューがボンってありました、うん、で後ろにこう冊子とか開きのメニューがあって、うんうん、でそれでこういろんな一品料理がダーって書いてあるんですよ、うん、うわー生春巻きもうまそう、うん、ニンニク炒めのなんかニンニクの芽の炒めとかめっちゃうまそうやなと思いながら、うんうん、でこう見ててそれ選ぼう、わこれもちょっとトッピングで頼もう、うん、めっちゃ細かく選んで、うん、すいませんって頼んで、うん、そしたらはいご注文なんですかみたいな、うんうん、でまあランチメニューのね顔漫画で頼み、うん、でそこでいろんな一品メニューを頼んだんですけど、うん、すいませんそちらのメニューランチでやってないんですけど、うん、って思ったら、じゃあ屋内。いやまあそうだね、はい、アラカルトでもやってないと。やってない、時間ない、すいませんアラカルト一品料理やってないんです、うん、ごめんなさい。じゃあ置くなよっていう、うん、いやだしもっと早く知りたかったし、何やった今までの時間は、見せちゃったしね、はい、ワクワクしてたわけだ。ワクワクしてその気持ちになって、それ食べたい、うん、早く知っときたかったなっていう。お、新しいね。この時間食えないんだってことを知りたかったってことね。ですです。ごめんなさい、顔漫画って何？俺え知らないんだけど。顔漫画知らないんすか、うん、カレーってこと？違います。何？だから蒸し鶏のライスの上に蒸し鶏置いて、うん、ちょっとタレかけて、タイ料理。タイ料理有名？え、顔漫画マジで知らないんですか？食べたことない。人生損してますね。おえ、けどトレーニーだったら食った方がいいですよ。そうなの？あ、まあ、めちゃめちゃヘルシーですし、鶏肉の蒸しなんで、ね、焼いてないし油脂質の全くないんで、うん、はあ、なるほどね。もしすごい顔漫画のエピソード出てくると思わなかったな僕はね、ちなみに、はい、それこそ最近であるんですけど、はいはい、うちのメンバー聞いてください。木村慶というじゃないですか。はいはい、いますね。最近家を新しく引っ越したから、はい、その引っ越した家に観葉植物が欲しいからついてきてくださいって言われたんですよ、はい、まずそもそも先輩にそんなお願いをする、こいつも度胸すごいなと思うんですけどすごいですね。で結局買わずにね帰ったんですよ。だからいろいろ今持ち帰れないとか言って、観葉植物そんな当たり前じゃないですかその最初から分かってた、はい、うん、じゃあちょっと時間空いたんで大輝ちょっとカラオケ行きませんかって言われて、はいはい、俺シラフでカラオケ行くっていうのはなかったから。あーもうね、でしょ、はい、レイヤーも多分そうじゃん。そうですね、酔っ払って二次会とか三次会に行くのがカラオケじゃん俺らの。ダーみたいな、ね、でしょ、はい、でもシラフにもう昼のもう1時ぐらいかな行ったんですよ、はい、でレイヤー行ったことあるか分かんないけど、30分だけのコースみたいなのあるの知ってる？30分ショートコースでドリンク飲み放題みたいな。ほうほうほう。で初めて行ってちょっとどっち歌うみたいな、やっぱシラフだから互いに謙遜し合って、まあケイトの歌をひたすら聞くっていう回だったんだけど、それはね。でお会計ですって言われたら440円ですって言われたんですよ。安っ！安っ！って思って、昼のカラオケ安っみたいな。2人でだよ。え、2人で440円？そう、だから1人220円でドリンクついてる。安っ！と思って、こんなこと学生時代なんで俺知らなかったんだろうみたいな。はあ、学生時代もカラオケあんま行くタイプじゃなかったんですよ、はいはい、で30分カラオケとか入ったことないし、はい、今のカラオケってこんな安いんだと思って、うわ、もっとメンバーとかで行っとけばよかったなみたいな。確かに空き時間とかあるわけじゃん、はいはいはい、リハの間ちょっと1時間空くみたいな。今日30分ケイトの歌聞くだけで終わったんですよね。そう、それで220円か高いっすねそれは正直ごめんなさい。高いな、結構高いっすね。金払わなきゃいけないんだもんね。5円でも払えるね確かに、ただでも聞きたくなるその30分他のことに使いたいから
いやね、いやでも俺が思ったのこれかな。今のカラオケって安いんだなっていうのは思ったね。知っときたかったですね。いいろいろありますね。はい、たくさんメールありがとうございます。はい、それではごめんなさい、それではここで1曲お届けしたいと思います。はい、聴いてください。ファンタスティックスでパノラマジェット。 FM 大阪みんなで作るラジオファンタスティックレディオ。FM 大阪からファンタスティックスの佐藤大輝と瀬口玲也がお送りしています。みんなで作るラジオファンタスティックレディオ、今日はふつメルの回ということで引き続きメールを紹介していきたいと思います。はい、じゃあ僕行きます。お願いします。はい、ファンタジスタネーム吉夏さん。ほう、ファンタは皆さんこんばんは。こんばんは。私はどんくさいので気づいたらぶつけた覚えもないのに足や手にあざができていることがあります。どんくさい。ファンタは皆さんは知らない間にあざができたり傷を作ってることなどありますかということで。ありますかなど、すごい、ね、作ってることなどらありますかなるほどね、はい、知らぬ間に傷結構あるっすね。特に指めちゃくちゃ多い。えこの間も2箇所ぐらい知らないもう傷跡がたくさんあって。マジっすか。まあ、大概あれだよ、お酒飲んだ時だよ。あ、基本的にしょっちゅう作ります僕は。気をつけてください。それはちょっとね、もう世の中危険なことたくさんありますから。本当だよ、危ないからね、はい、いや分かりますよ。けど正直なんかパツパツとした断片的なことは覚えてるんですけど、うん、パツパツとしたこういうドンドンドンみたいなやつ、はいはい、こう細かいところとかね、うん、覚えてないですね。はい、覚え、そっかそっか。まあ、ですけど、まあ、これ傷の話なんですけど、ユースケも言ってたんですよ言ってた。でも傷ね、傷、うん、おなんか最近あの手に知らないなんか葉っぱカッターかなんか食らったか分かんない。葉っぱカッターなんかポケモンに、うん、シュンシュンシュンっていう傷がついてて、うん、なんかと俺の周りいるんだねみたいな言っていてるんだてすごい、トイレの神様でしか聞かないいるんだでーの確か聞かねえわいるんだよねみたいな。何それみたいな。俺知らないとこ時に傷はつかないつかない。肌綺麗だよねレイヤーって昔からですね。今日膝はやっぱちょっとね、ゴールキーパーやった時があるんで、その傷跡というか あるんだ。ありますけども、知らない間に、まあ、女性よくあるらしいですね、あざとか。まあまあまあですね、うん、よく聞く。つきやすいですか、ね、あざとかも。僕はね、あざとか全くできないタイプ。ああ、うん、傷口もあんまりないな、はいはい、怒らない、すぐ治るタイプ。あ、すぐ治る、うん、へー。さあ僕いきますね。はいはいはい。ファンタジスタネーム、リーヤさん。リーヤさん。リーヤさん、はい、私は弟がサッカーを小さい頃からやっていた影響で、はい、家族で J リーグや日本代表の試合を見に行くことがとても多いです、うん、素晴らしい。ファンタの皆さんは好きな J リーグのチームとかはありますか？ちなみに私は小さい時セレッソ大阪が好きでした。おお、香川真司選手が。ね、そうだよね。これだってレイヤー、はい、J リーグの仕事を最近やってるよね。やらせていただきました、ね、はい。この間さ、実況席に座ったの初めて。そうなんですよ。やばくない？やばいですよね。実況席ってあの実況席でしょ？あの実況席です。やば。実況の方いて、解説の、あのちゃんとした元サッカー選手の方いて、うん、でそこのゲストとして僕がいて、基本僕喋ってました。いや仕事を奪うな。いや、なんかどれぐらいの量喋るのかなと思って。いや、マジで90分喋り倒しましたよ僕。マジ？例えばよ、さあ瀬口選手、今のプレーはいかがでしょうとか聞かれるってこと？瀬口選手選手さあ瀬口さん、はい、今のプレーいかがですかね？いや、そうですね、サイドからの結構切り込みがすごかったんですけど、やっぱね、ハイプレスで来たディフェンダーにそこで奪われてしまったのが正直もうねみたいな。すげえ。ちゃんと、はい、できるね。あの、めちゃめちゃ勉強しました。あ、事前に？はい、この話決まってもそうですし、うん、まあもともとサッカーは好きなんで、うん、まあそのね、用語というか、うん、その知識だったりとかはある上で、まあやっぱ僕はその時はアビスパ福岡の選手を、うん、というかチームを応援、地元だもんね、はい、させていただいたんですけども、もう選手の細かい特徴だったりとかも調べて、えらい、しっかり喋れました。すごいね。逆にそれがないと全く喋れなかった。そっかそっか。じゃあ事前に調べていったからゆえの90分喋り倒したと。喋り倒した。すごいな。でし僕の意気込みはもう本田さんの、うん、あの、あとかでね、日本で7分みたいななんかそのパンチワードみたいな作りたいなってぐらいの意気込みで言って、うん、あの
そのアビスパ福岡に右サイドハーフにすごくドリブルが上手くてこう瞬発的な動きをする選手がいるんですけども、その人を見てもうその生放送ですね、全然考えてないんですけど、その時出たふとした言葉が、この人チーターっすかね早すぎませんみたいな出たねワード。俺それ言った瞬間に出た出た出たパンチライン出た狙ってないんでしょそれ、出てないです。もうこちらの本田さんだ、はい、もうすげえチーターみたいな動きしますねみたいなチーターですかみたいな解説の人もね、いや分かりやすいですねみたいな、すごいね。じゃあ僕もそう見えてきましたね。ちゃんとできたんだね。できましたね。ちなみに推しの J リーグのチームは、いやもちろんアビスパ。アビスパか、はい、やっぱ地元応援するよねどうしても。そうです、それこそ対する浦和レッズは埼玉ですよね。ですよね。私はレッツです。もうレッツサポーターですか。はい、あの大宮アルディージャ派と浦和レッツで分かれるんですよ埼玉県民って。はいはい、はいはい、でも圧倒的レッツ。レッツ派、うん、おー見に行きました。行きました行きました。いやだからトゥーリオ選手が好きだった、はいはい、僕ディフェンダーだったから。あそうですよね。そう坪井選手とトゥーリオ選手、この2人好きだったな。はいはい、じゃああの赤い悪魔の中にいたんですね、うん、もちろんいました。ユニフォーム持ってましたし。いやー ACL っていうこの間アジアチャン、うん、もうアジアカップで浦和レッズ優勝してアジアチャンピオンになったんですけど、うん、そうなの。そうそう、知ってくださいよ地元ですよねあの今は興味あまりそこはないですけど、まあまあ、かなりビッグニュースですね。アジア1位になって、まあその時のやっぱコロナの環境ももう落ち着いて、うん、もう今声出しで観客の皆さんが応援できるんですけども、うん、やばかったですよ浦和レッズのサポーター。ほらそうなんだよ、すごいっす。マジでパリサンジェルマンかと思いました。マジ。えだってさ、でもホーム戦でしょアビスパ福岡のヒット。そうです。なのになのに、まあ、アウェイなのに。そうです、あのアビスパ福岡戦もすごかったんですけど、うん、その ACL の決勝の時が、はあ、マジでも本当にあの国際埼玉のスタジアム何ですか。スーパーあり、サイスタ埼玉スーパースタジアムですからね。ホームホームでやってたんですけど、2002、うん、もう上までパンパンで全員赤。すげえ、もう端から端まで全員赤のユニフォーム。白いないんだ。いないっす。もう私服できたやつなんか一人もいない。えぐいね。でもう全員こうそれこそオープニング入場選手がする時にもう横断幕がブワーってあって、でも全員えみたいなだからさ、 J リーグの中でもすごいんじゃない。すごいだよね。レベチです。レベチだよね。レッツサポーターは。ありがとうございます。なんか嬉しいな。でその前で僕アビスパ福岡対浦和レッズの試合開始前の演説というか、うん、演説ご挨拶をさせて、うん、ご挨拶させていただいたんですけど、うん、怖いっすよね。怖いよね。マジで。俺はもう。アビスパ福岡のサポーターとしてピッチのど真ん中行って、うん、僕は愛するアビスパ福岡をみたいな、うん、で皆さん僕がやりたいこと一つあります、うん、あの博多の男ならという応援歌がありまして、うんうん、それをみんなで合唱しましょう、うん、で博多の男なら合唱しました、うん、スレッズサポーターブー来た来た。ブーイング来ました来ました。まあもちろんそれも構えてやりました、うん、でそこでねやっぱそれもある上で僕はもうそれを配慮して、うん、もう来て、うん、最後にもうもちろんレッツサポーターの皆さんも、うん、その時僕のね挨拶聞いてくれてますし、うん、しっかり僕はレッツサポーターの皆さんにも思いを伝えたいということで、うん、レッツサポーターの皆さん本当に僕は福岡県出身として今回ね福岡に来てくださり本当にありがとうございます、うん、まあ、遠いわざわざ新幹線から来てもう飛行機でも来たりして、うん、でどんどんこう皆さんの心を掴んでいくわけですでそこからね種まくよね。はい、ね、もうアビスパ福岡も最高ですし、うん、もうやっぱ浦和レッズのサポーター皆さんも本当にリスペクトしています、うん、なんで今日という一日、まあ、皆さん一人一人の思い出に残る最高の試合にしていきましょう。今日は一日盛り上がっていきましょう。ありがとうございましたっつったら、うん、さっきまでブーイングしてたレッズサポーター皆さんも、うん、まああいついいやつもらえたの拍手、はい、拍手。いやー素敵ですよ。いやーよかった。だからもうレッツサポーターの皆さんもね、まあ、まあそのやっぱレッツを愛して来てますから、うん、もちろんそれ敵対する言葉があったら それはもうもちろんブーみたいな。そう自分たちのチーム誇りとして、そうただ一人の人間として向き合った時にはしっかりレッツサポーターの皆さんも、はい、うん、やっぱ皆さんねいい心を持ってるなと。いやー素敵ですね。思える瞬間でしたね。あれいい話だね。はい。素晴らしい裏話だですね。はい。ここまで広がると思います、ね、でした。なるほど。はい。FM 大阪みんなで聴くラジオファンタスティックレディオ。
FM 大阪からファンタスティックスの佐藤大輝と瀬口玲也がお送りしてきました。みんなで作るラジオファンタスティックレディオエンディングのお時間となりました。はい、ありがとうございました。個性豊かなふつめる面白かったね。ねえ、元気な方もいらっしゃいましたし、なんかいろんなことで盛り上がりましたね。レイヤーが紹介する人なんかちょっとギャル系の人が多いのかな。ヤッピーとか本当に書いてありました。それはいや、もう書いてあるんだ。書いてあります。ラビューって書いてました。ラビュー、びっくりマーク2個付きで、すごいな。何まるまるチャムさんとかね。ね、多かったね。なるほどね。いいじゃないですか、うん。そして今日のプレゼント、佐藤大輝&瀬口レイヤーサイン入り色紙2名様ですが、エントリーの受付が6月11日日曜日までとなります。ファンラジの公式ツイッターに詳細がアップされているので、ぜひチェックしてください。番組ではファンタジストの皆さんからのメールをお待ちしています。メールが採用された方には番組オリジナルステッカーをプレゼント。そして番組にメールを送ってくださった方の中から抽選で5名の方にファンラジオリジナルマスキングテープをプレゼントします。そしてファンタスティックスからのお知らせですが、ファンタスティックスアリーナライブ2023ホップステップジャンプ開催決定しました。今週末6月10日土曜日、11日日曜日、東京有明アリーナ、7月4日火曜日、5日水曜日、大阪城ホールにて開催します。そしてファンファンファンタスティックスシーズン3と連動のライブステージ、バックトゥーザメモリーズパート3の上演も決まっております。はい、まだまだあります。お、7月19日にアルバムバトルオブ東京コードオブジュニアエグゼルの発売とライブの開催も決定しました。7月21日金曜日、22日土曜日、23日日曜日は埼玉スーパーアリーナにて、7月29日土曜日、30日日曜日は京セラドーム大阪にて開催予定です。京セラドーム、ついにね、ドームですよ。すごいっすね。すごいね、熱きバトルが繰り広げられるとです、ね、皆さん楽しみにしていてください、はい。そしてメンバーここでもいろんな活動をしています。今後の予定について詳しくはエグザイルトライブモバイルの中にあるファンタスティックスのページをチェックしてください。ということで今夜はファンタスティックスのプレイバックを聞きながらお別れです。FM 大阪みんなで作るラジオファンタスティックレディオ、この時間のお相手はファンタスティックスのリーダーパフォーマー佐藤大輝とパフォーマー瀬口玲也でした。バイバーイ。